してくる。そうですね。ということで、これで明日、ルカキがですね、この得意としているスイミングもモテギで、マルケスのチャンピオン阻止に向けては上々の位置からのスタートということになりましたんで、これは明日本当にマルケスとしてはお祭りにつなげられるかどうか、本当に京都のまさに人が待っているという感じで考えていいですね。はい、ただもしそれで